皆さんこんにちは。ミクリアルジャパニーズのミクです。今日はいつもと少し違う動画です。皆さんが日本を散歩しているような気分で日本文化についてのポッドキャストが聞けたらいいなと思ったので、このシリーズを始めます。シリーズの名前は散歩とポッドキャストをかけてサンポッドキャストです。イエーイ！一緒に日本の綺麗なお寺や神社などを散歩しながら日本文化について学びましょう。今日は京都の清水寺というお寺の近くにある高台寺というお寺に行きました。日本語だけの字幕と日本語と英語の字幕があるので、字幕を見ながら聞きたい人は字幕のボタンを押してください。じゃあ早速始めましょう。皆さんは新しい人に出会う機会がよくありますか？学生でも社会人でも誰でも毎日の生活のルーティンがありますよね。学校や会社では同じ人と関わることが多いと思います。最近はリモートワークやオンライン授業も増えたので、外出する機会も減って、新しい人と出会うことが少なくなっている人が多いかもしれません。今日は出会いについて話したいと思います。人と人が出会うことについて考えてみましょう。今、皆さんの周りにいる友達や恋人はただ出会っただけではないですよね。出会ってから話をして、気があって、たくさん一緒に時間を過ごして、今も一緒にいるんですよね。でも人生ではそうじゃない場合の方が多いと思いませんか？一度出会ってももう二度と会わない人の方が多いのが人生です。でも人生で一度しか会ったことがない人に影響を受けたり、誰かとの出会いで人生が変わることもあると思います。そこで今日紹介したい日本語の言葉があります。それは一期一会です。これは日本の有名な四字熟語です。四字熟語っていうのは4つの漢字で作られた言葉です。中国から来た四字熟語もあるし、仏教から来た四字熟語や日本で作られたものもあります。4つの漢字で人生の中で大切な教訓を表すことが多いです。教訓っていうのは何かの経験から学んだ大事なことです。昔の人が失敗などから学んだ教訓を四字熟語にしてくれました。それが今でもみんなに使われています。では、一期一会という四字熟語にはどんな教訓があるんでしょうか？一期一会は、人との出会いは一度だけだから大切にしないといけないという意味の四字熟語です。いちごはストロベリーじゃないですよ。いちごは仏教の言葉で一生という意味です。そこに一会、つまり一回だけ会うという意味の言葉がつきます。だから一期一会っていうのは一生に一回だけの出会いという意味です。少し歴史の話をすると、一期一会は実は日本の茶道から生まれた言葉なんです。茶道っていうのは部屋の中でお茶を作ってそれをお客さんに飲んでもらうという日本の文化のことです。お客さんに美味しくお茶を飲んでもらうために部屋には季節の花を飾ったり、お茶に合う美味しいお菓子を用意します。茶道ではお茶を作ってそれをお客さんに飲んでもらうお茶会
というものがあります。お茶会では新しいお客さんを呼ぶことがあるので、その時の一つ一つの出会いを大切にしようという思いが込められて、一期一会という言葉が生まれたそうです。この言葉を作ったのは千利休だと言われています。千利休は茶人、つまりお茶の人としてすごく有名な人です。千利休は若い時に茶道を勉強して自分のスタイルの茶道を作っていきました。茶道は中国から来た文化で、最初はすごく派手なスタイルのものでした。高い茶碗を使ったり、お金持ちの人だけができる茶道でしたが、千利休はシンプルで誰でも参加できる茶道を作ったんです。今でも千利休が作った茶道のスタイルが日本では一番よく知られている茶道なんです。そんな千利休は茶道だけではなく、いろいろな名言を作ったことでも有名です。名言とは長い間使われているいい言葉のことです。名言は人に大事なことを教える言葉が多いです。その中の一つが一期一会です。お茶会でそのお客さんとの時間は一度しかないものです。もしかするとその後は二度と会えないかもしれません。だからその時間を大切にして過ごしましょうということです。一期一会は主に茶道の時の言葉だったということがわかりましたね。でも今では一期一会は茶道以外の場所でもよく使われています。旅行でもパーティーでも趣味の場所でも、その時に出会う人とはその時一生に一回しか会えないかもしれません。だから人との出会いを大切にして、その一瞬一瞬の時間も大事にした方がいいということです。では実際に一期一会は生活の中でどんな風に使われてるんでしょうか。普段の会話の中で本当に人生って一期一会だから出会いを大事にしないとねということもあります。一期一会は人と人との出会いだけじゃなくて、人と家、食べ物、場所との出会いについても言うことができます。例えば、新しく住む家を探しているとき、いい家があったら、それも一期一会です。他にも有名なフォレスト・ガンプというアメリカの映画がありますが、日本語のタイトルはフォレスト・ガンプ一期一会です。外国の映画は日本では少しタイトルを変えたり、何かキャッチコピーのようなものをつけることも多いです。英語のタイトルをそのまま使うより、日本人にとってもっと親しみやすくするためです。実際にこの映画フォレスト・ガンプは人との出会いの大切さや素晴らしさが描かれている映画です。その内容を伝えるためにタイトルに一期一会をつけたのかもしれません。さっきも言ったように一期一会という言葉には一生に一回だけの出会いという意味がありますが、初めての出会いだけに使われる言葉じゃないです。同じ人とまた一緒に時間を過ごしても、その同じ瞬間は一回しかないですよね。家族や友達と一緒に過ごしていても、全く同じ瞬間はもう戻ってこないですよね。だから一期一会を大切にするというのは、初めて出会った人との出会いを大切にすることだけではなくて、身近な人でもその人との一瞬一瞬を大切にするということです。人との出会いはもちろん、毎日の小さい出来事も全部一期一会です。今この瞬間はもう二度とやってこないので、今の時間を一瞬一瞬大切に過ごすことが大事ですね。
そう考えると、もっと時間を大切にできるし、これからの出会いにも感謝できると思います。私も家族とか友達とかと過ごしている時に、頭の中で何か考え事をしたり、今ここを生きられていなかったりして、後から一瞬一瞬を大切にできていなかったなと思うことがあります。皆さんもそんなことがありますか？私は時々忘れてしまって、またこの一期一会について思い出すことがあります。忙しい毎日を生きていると忘れてしまうこともあるんですけど、私もこの一期一会を大切にして生きていきたいです。新しい人との出会いも大切にしたいし、周りにいる大切な人との一瞬一瞬も大切にして、今ここをいつも生きられる自分になりたいです。今日は一期一会という日本の有名な四字熟語を紹介しました。皆さんはこの言葉についてどう思いましたか？昔の人が残してくれた言葉が今でも人々に影響を与えていることは素敵なことですよね。これからも昔の大先輩が作ってくれた言葉を教訓にしていきたいです。はい、じゃあ今回はこれぐらいで終わりにしたいと思います。もっとこの3ポッドキャストが聞きたい人はぜひコメントで教えてください。あとはこの一期一会という言葉について皆さんがどう思ったかコメントで感想を聞かせてもらえると嬉しいです。今日は聞いてくれてありがとうございました。また次の動画で会いましょう。またねー。